チェケラドムテ14です。今回はクラクラ限界業最強戦術ランキングというわけでね、やっていきたいと思います。まあね、最強戦術5選をね、今回はいろいろね、まあ各戦術一つずつね、実際にアタックをしながら見ていきたいんですけども、まあ皆様ね、現環境で一番強い編成なんだろうなって思った時に思い浮かぶ編成だったりユニットだったりいたりしますかというところなんですけど、まあその辺がね、今回は中心にやっていきつつ、一つね、データがあるので、そちらもね、持ってきたので、それを見つつ一緒に並行で進めていこうかなと思います。というわけで早速やっていきましょう。はい、というわけで早速やってみましょう。第1位はこちら。もう皆さんね、ご存知の通り、レジェンドリーグやってる方は特に体感してると思うんですけど、まあ、防衛ログ、スーパードラゴン、ちょっと上ライドラだけど、スーパードラゴン、スーパードラゴン、スーパードラゴン、上もドラドラだね。もうドラ系がめちゃめちゃ多い。うん、スーパードラゴン、こいつがね、今猛威を振るっております。振り回してるね、こいつ。ぶん回してるね、完全に。まあ僕らクリエイター陣はね、スーパードラゴンが出るときにこいつ強いですよと言ってあげたと思うんですけど、やっぱり強かったね。一周しっかりね、環境が回ってみて、結論やっぱりこいつ強いわになってますね、今。レジェンドリーグで流行ってるのはね、クローン型とこのフリーズレイジ型のがね、結構あったりするんですけど、基本的にはレイジフリーズ型のが多かったりするかな。クローン型よりはね、こっちのがゴリ押し感がやっぱ出て強いんですよね。まあ、対戦だったらね、配置見て変えれるんで、その辺は自由にやってくださいって感じです。早速やっていきましょう。はい、というわけでね、早速やっていきたいと思います。今回のお題はこちらの配置。2021年の世界大会優勝した JX タイガーが世界大会で実際に使っていた配置になります。今回はこの戦術ね、5戦全部この配置に対してね、やっていきたいと思うので、ぜひね、これを見て一緒に練習したい方は概要欄にリンク貼っておきましたので、まあなぞったり、まあ同じような編成でね、同じような攻め方で実際にやってみてください。すごくそれだけでもね、練習になると思います。というわけで、そうだな、スーパードラゴン軽くやっていきたいと思います。はい、まあ、今回はね、編成を事前に組めるということで、まあレジェンドリーグと違うので、ウォールブレーカーを1枚積んで、このイーグル砲の区画にね、入れていこうかなと思います。で、9、8面で面を取って突撃艦をターンホールへ。ぶっちゃけね、これね、このスーパードラゴン犯罪級に強いんでね、ボマーでやってもね、多分前回取れちゃうんですけど、さすがにっていうところで、まあ、今回は普通にやっていこうかなと思うんですけど、どこから始めようかな。スケルトン1体ね、ちょっとクイーンのターゲット利用にやってきました。で、ちょっとね、練習しようかなと思って、今ね、なんだっけ、ちょっと集中してしまった。 iPad か、 iPad でのね、攻めをね、練習しようかなと思ってね、練習2日目でございます。はい、エアスイーパーなんてね、固めちゃって、さあレイジで固めのフリーズ、スタンホールまで届いていきのフリーズ、あ、安い外した、まあいっか。さあここからはゴリ押しタイムですよ皆さん。あ、めちゃくちゃ強い。ドラゴンがだって 1,2,3,4,5,6 一旦も死んでないんだよこの段階で、やばない。 1,2,3,4,5,6 です。すべてのユニットこれ居残りしてますよ皆さん、ま、とりあえず撃ったけど、いや強いな。しかもこれね、時間がね、1分46秒とかいうアホみたいなタイムで回ってきてますよ。さあブーメランもね、勝手に出ていって、このスーパードラゴン編成だったり、ドラゴン編成の強いところ、ヒーローが伸びるってところですよね。まあ、今回はヒーロー結構火力の高いところにね、ぶっ込んでいったところだったので、まあ、若干落ち始めていますが、なんだろうな、スーパードラゴンってレジェンド陣の方がね、刺さるんで、対策陣よりも圧倒的に。まあ、ちょっと今回はスーパードラゴンの圧倒的力強さっていうところはね、若干見せれなかった感はあるんだけど、途中のこの6体生存の勢いやばくなかった、ここ。わーっつって。まあ、若干これもう配置を一つこれって決めちゃったんで、結構無理くりやった感はあったんだけど、逆からこっちからとかでもいいのかな。多分こっちからでもいけちゃうんじゃないかな、きっと。エアスイの向き見てなかったけど、まあ、ちょっと興味本位に逆サイドも一回やってみますかってところでやっていこうかなと思います。どっちにしよう、竹は外れないんだ、なるほど。あんま変わんないっすね。でも若干こっちの方が生き残った感はあるから、
正解こっちだったかもしれないけど、まあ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 、こんな感じでね、第1位はスーパードラゴン編成でした。まあ、このユニットはね、結構ね、呪文構成も豊富で、クローン型だったり、あとはなんだろう、スケルトンを増やしたりとか、花火型といってね、スーパーガーゴリを援軍でもらって、スーパーガーゴクローンとかでね、やったりもできるので、まあ今までのドラゴン編成をシンプルに強くした感じかなと思います。第1位は文句なしのこれかな。第2位はこちら、クイヒーラバルでございます。はい、これもねやっぱ安定して強いし、レジェンドリーグとかでもね強かったりするんでね、まあどのタウンホール帯でも強い編成の一つですね。で今回はちょっとクイラバやっていくわけなんですけど、まあこの辺クイヒーラバルだったり他の編成はね、もうね全部まあ教科書的なね、この戦一つの戦術に特化した動画をね、この後レクチャーするような動画をね出していこうと思います。まあそちらもお待ちいただいてって感じですね。世界2位が教えるクイヒーラバル講座みたいな感じで、なんか各戦術なんかいろいろね、一つの戦術だけをフォーカスして教えるみたいなね動画を出していこうかなと思います。まあ、つい先日もねレジェンドリーグに対するクイヒーラバルのね動画は出してるんですけども、まあそちら興味ある方ぜひ見てみてください。というわけでクイヒーラバルやっていきたいと思います。まあ、玄関強でもやっぱり強いですよね。まあ、てかこの iPad って6時出しづらくない普通にって思うわ。クイヒーラバルはねいいところはね、いろんな型があったり、いろんな兵器で使えたり、いろんな攻め方ができるところが強いですね。それはね他の戦術でも言えることなんですけど、まあ、特に顕著にそういう幅が広いなって感じはありますね。いいよ、イエティ。ほい、お、ホーミングがありましたね。ここはキングも見せてね。はい、一応出して、イキーのフィストが出の。はい、しっかりウォールブレイカーついた。ここつくなら勝ち確ですよと。援軍は、ほい。ストライカーもう一体追加で持ってきてもよかったな。ルイちゃんはまあしょうがないね、これは。で、おそらく、はい、完璧。まあ、こういうなんか多層分けっていうのもね、この編成の武器の一つですよね。で時間も結構余裕がありやすいんですよね。これほっといて良さそうだな。ほほほほほ、うん、しっかりクイーンの方は HP できても生きてますね。レイジも一応構えておくんですが、普通にタウン前取るね、うざい。さあラバにもしっかりドームをかけることで、赤バク出てる、赤バク出てた。さあクイーンがターゲット取ってくれている、余裕ですね。うん、よいしょ。でね、他の編成にできないことの一つとしてね、今回特にそうなんですけど、タウンホールケアをねラバルでできるっていうのが強いんですよね。まあスーサイドラバルだったり、まあラバル系の編成全てに言えることなんですけど、他の編成よりもタウンホールケアが簡単っていうところですね。簡単っていうかラバルでケアできるのが強いんですよ。クイヒーディガフとかクイヒーライダーって基本的にはヒーローかクイヒーでか兵器でタウンホールをケアしたいんですけど、この編成だけ、まあ、割とユニットで取りに行っていいっていうところがね、クイヒーラバルの強いところですね。まあちょっと今回はね、あえてユニットで取りに行くような形を見せましたが、これはね、クイヒーラバルにしかできない特徴の一つかなと思います。さあ続けて第3位、こちら。ででん、クイヒーのドラゴンライダーというわけでね。まあ、こちら、最初の方にね、データ見せるって言ったんですけど、こちら見てください。ドンというわけでね、世界大会で一番使われた戦術は、実はこのクイヒードラゴンライダーだったんですよね。まあ、これはね、本当に強かったし、まあ、スーパードラゴンが出る前はね、すごく最強編成といってね、過言ではなかった。最強だった。まあ、ちょっとスーパードラゴンが出たせいで、シングルインフェルノがね、今、すごい増えてるんですよ。まあ、スーパードラゴンをね、殺せる防衛施設がないので、シングルインフェルノで潰さないといけないんですけど、まあ、そうなった場合、シングルインフェルノって、クイヒーきついドラゴンライダーきついなので、環境的に若干きつくなりつつあるんだけど、それでもやっぱ強いよねっていうのがクイヒードラゴンライダーです。でクイヒードラゴンライダーはクイヒーディガホグとか
と結構近くて、タンフォールを食い火で潰すような形も取れるし、まあ、ヒーローで取ったり兵器で取ったり、まあ、キングで取ったりってことですね。まあ、そういう形も取ることもできたりとか、まあ、比較的幅の広い戦術であります。はい、まあ、これも早速やっていきたいと思います。というわけでね、早速やっていきたいと思います。ちょっとね、さっきの食い火ラバルのルートがめちゃくちゃ綺麗に見えるんで、ちょっと同じルートで食い火ドラゴンライダーならどうなるかっていうのをやっていこうかなと思います。はい、うん、ただね、ドラゴンライダーはね、タウンホール直撃で行くとね、すんごいタウンポイズン、移動速度もそんなに速いわけではないので、タウンポイズンをねもろに受けちゃうので、基本的にはタウンホール逆から行くしかないですね、このルートを選んじゃったら。おおおさあ、おー、OK、さあ、いけ、さあ、イエティたちはお働きになってますね。さっきホーミングあったらぽかったから、なんか解除してくれるとありがたいんだけど。おー、ナイス。でストライカーさっきね1体じゃ足りなかったんで持ってきちゃいました。巨爆は解除できない。マジでいってる、それはないわ。しかもそれさ、そうだよね、あ、でもババで殺すそう。あ、ヒーラーが不穏なことしてる。さあ、もう始めていきましょう。これがね、ドラゴンライダーの強みだったりしますね。逆さ、あー、ちょっと赤バックケアしてないな、そのガーゴイル。結構こういう迫撃砲じゃない、いや、なんだっけ、投石機のある区画って赤バックとかあったりするんでね、こういうとこ結構ガゴの赤バックケアはした方が本当はいいです。大工、あれ、そっとと触ったのに、あれ、なんでインブめっちゃ触ってたのになんか出なかった。まあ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 、でも、あー、ポイズン突っ込んじゃったよこの人。さあ、まあどっちにしろ食い火回って終了ですね、これは。あー、そこに炙ったんだ、頑張りますね君。ちょっと防衛説先に行ってほしいんで、防衛しなくて。おー、ポイズン結構受けたけど頑張ったね、このドラゴンライダーも。そうか、クロックはもうさっき使わされてんのか、最初に。まあでもこのルートだとやっぱクイヒーラバル向きのルートっていうのがやっぱ分かりますね。タンホールケアが若干怪しいので、逆サイドからっていうところと、ドラゴンライダーの強みはやっぱディガホグみたいな形でバッて面で取って、タウンホールを壊して面で取ってっていうのがね一番強かったりもするんですけど、今回の配置がね、タウン空飛ができない形になってて、最近の流行りなんですけど、タウンホールの後ろにシングルインフェルノあるとね、さすがにきついんで、ちょっと今回は逆サイドから行きましたが、まあ、それでも苦手な配置でもこうやって取れちゃうっていうのがね、まあ、空飛ドラゴンライダーっていう編成の強さかなと思います。はい、というわけでね、第4位はラバルです。ちょっとね、ラバルのねオープニング撮るの忘れちゃったんで、こちらになります。編成ちょっとね、実際にアタックしてる編成と少し変わってるかもしれませんが、今回は天才ラバルでやっていきたいと思います。ラバルといってもね、種類がマジで多すぎて、トツウィズラバルだったり、天才ラバルだったり、純正ラバルだったり、まあ、兵器もね、今回はボマー使ったんですけど、突撃艦だったり、ウッドランチャーだったり、いろんな形ができるので、ラバルってすごい、一口に言っても幅の広い戦術になっております。難易度としてはね、一番難しい戦術かなとは思うんですけど、攻めれる幅が広いというところと、極めてしまえばね、ラバルだけでも戦えるっていうところでね、ラバルはね、最強戦術から外すことはできないかなと思います。まあ上級者向けなんですけどね、当然。まあ誰しもね、憧れる華麗な空攻めラバルというところで、早速やっていきましょう。いきましょう。今回はね、スーサイドラバルの中でも天才ラバルが一番世界大会では使われていたということで、天才ラバルを採用していきました。さあ、バーバリアンでまずはテスラチェックをしていきつつ、天才をやっていきましょうか。あ、まあ、どっち、まあ、キングならね、HP 高いからいいや。ほい。さあ、穴開けをしていきつつ。はい、これでしっかりタゲが取れましたね。さあ、リクスケを、若干援軍が釣れ始めました。めんどくさいですね。さあ、これゴブリンはバネトラップチェックですが、しっかりやりましたと。あ、やべえ、あ、これ出せます。クローク大丈夫そう。茶色いちゃん展開する。
援軍は釣れない。さあフリーズってあげて、さあイグレがもう一度やってくるですね。これはいいよ。クロスまで追ってくれるとめちゃくちゃ楽なんだけど、どうでしょう。さあこんな形でルートを作っていきつつ、さあラバの入った形なんですが、おや、なるほど。さあまずは迫撃が切れるのを待って、ほい、角度を変えて出していきつつ、まあいなくなったんで、さあストライカーも来てるんでね、これ援軍の防衛ストライカーも入ってきてたんで、ここはポイズンも一緒に合わせてあげつつ、時間は問題なさそうかな一応。まあでも赤バックが結構見えたから大丈夫だと思うけど、罠チェックしてあげつつ、水止まるんでね、若干角度そらして、ほいほい、ポイズンないからいいや。はい、回りきったね。アーチャーは特に出すとこがないのでこれで終了と。まあ、天才ラバルもね、まあ天才さえ外さなければ安定感ありますから、ライトニング5発プラスクエイク1をね外さなければ確実にインフェルノが壊れるんですよ。これって突ウィズとかだと実際に突撃艦を投げて、その突ウィズが通ってしっかりこなせないとね壊れないんですけど、天才はね天才さえ外さなければ絶対に壊れるんでね、そういった意味では若干安定感は増す。まあ、天才系の戦術全てに言えることですけどね。そんな感じです。はい、というわけでね、最終見ていきましょう。今までちょっと気づいてました、空編成しか出てないんですよ。というわけで最後は陸編成、こちらドーン中華式というわけでね、まあ、こちらまあいろいろな方があって、兵器によってねいろいろな使い方があるわけなんですけど、今回は2ジャンプの東海兵舎型を選びました。まあ、僕自身ね中華式の経験はほぼないので、まあ、どんな感じになるか分かりませんが、やっていきたいと思います。え、ウォールブリカなんか勝手に出てんだけど、びっくりびっくり。なんかでもちょうど開けたかったとこについてるから、よかった。怖っ、iPad 怖え、恐ろしいですね。さあまずはこの投石機をね追っていきつつ、まあ中華式はね、まあ世界大会でも一番使われた陸編成というわけで、まあ特に中国のクランがね、まあ今回は入っていったので世界大会に、まあ毎年出てくるんですけど中国は強いので、まあ中華式をね使ってる人が多いですね。で最近はやっぱシングルインフェルノが多い環境のせいで、まあスタドラなんかはずっとゴーレム使ってたわけなんですけど、ゴーレムを抜いてねゴレ抜きの形でやっておりました。さドゥンドゥンドゥンドゥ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 ン、次目開いてんのクソダリーな、これ誰だ開けたやつ。さあウォールブレーカーをトゥントゥンとやっていきつつ、さあ真ん中ジャンプレイジまでかけて、ここはトームかけていきましょう。うわ強い。さあ奥にもう一本ジャンプをかけていきつつ、ストライカーがクロススルーしちゃったか、残念なお知らせだな。クイーンどこにいます、そこか、クイーンそこか。まあ、東海兵舎のホグたちとね一緒に進んでいただき、うーわすごい巨大爆弾と、おいでよリックスケの森、クイーンは黒くを吐いている。さあペッカたちはポイズンダイブをかましておりますが、どうでしょうか。残り時間は1分ギリギリぐらい、ロイちゃん耐えろ、うん、ナイス、君はやれると信じていた。大工のタゲを受けてしまった。まあ問題ないでしょう、問題はなさそうですね。こちらな、あー巨爆座、
トルネアロイ。まあまあまあ、どっちにしろいけるからいいや。まあ、中華式はこんな感じで若干時間もねきつくなっちゃう戦術ではあるので、おお、はい終了。でもねこれ強いよ、ほんと使いこなせれば最強戦術の一つだと思います。はい、特にね世界大会で MVP を取った人がね、全ての試合で全開オールパーフェクト、全開率 100% でね MVP を取ったんですけど、その人の得意戦術がこの中華式でした。まあやり方が投下閉射型だったりウッドランチャー型だったり、まあその人はほぼ使わなかったんだけど突撃艦型だったりとね、まあいろんな兵器でいろんな形でやるので対策するのが非常に難しい戦術になります。どういうこと、それをね裏を返すとね、どの配置でも中華式でうまくやればいけるみたいなね、まあ、どの配置では持ったけど、まあ、ある程度の配置いろんな取り方ができるから強いよねっていうのが中華式ですね。まあ、ただねやり方がある程度テンプレ化していて中華式の形っていうのがあるのでね、まあ、その辺をまずはマスターするといいんじゃないかなと思います。はい、というわけで今回はね現環境最強編成5選というわけで早速やってきました。まあね、概要欄の方にリンクを貼っておきますのでね、ぜひ真似したい方はリンクを踏んでね、まあ、ちょっと1日はかかってしまいますが、ぜひいろんな戦術で試してみてください。まあ、各戦術のね、まあ、どういう感じにやればいいかみたいなところをね、僕のリプレイを実際になぞってやってみればある程度の感覚はねつかめると思いますので、やってみてください。で今後ねちょっと一つの戦術に絞ってこの編成はこういう風にするのがいいですみたいな、ね、動画をなんか教科書みたいな感じでね作りたいなと思ってますので、ぜひ参考にしていただけたらなと思います。はい、ぜひねチャンネル登録してお待ちください。というわけで今回はこんな感じだろうと思います。チャンネル登録お願いします。全然の勝負さなら。